食材も置いてってくれてますし、ある程度はみんな料理もできますし。しぐれ様がもしものお金も置いていってくれてるから、心配はご無用です。みんな鈴持ちですから外食もできますし、デリバリーサービスもありますから。それに比べて僕は、特訓の成果も出ず、カショウ様の最高に美味しいオムライスにがっついてて、もう、ああ、もうダメだ。僕は本当にダメな猫だ。はい、何でしょうか。それは。いえ、別に言いづらいというほどのことではないんですが、私は、もう子猫じゃないから。ショコラとバニラっていう妹もできたし、鈴だって満点で取って、あずきにだっていつまでも面倒見られてるわけじゃないし、いつの間にか、どのお姉ちゃんよりも体が大きくなってて、もう子猫みたいなこと言ってられないって思ったから。だから、言葉遣いも態度も変えようと思ったんです。やっぱり、変ですか?変ですか?カショウ様。はい。自分でもずっと分かってました。無理してできてないって。でも、みんなできることなのに、僕だけできないことがたくさんあるなんて。カショウ様?でもそれじゃ。カショウ様。カショウ様。うん、ありがとう。僕、間違えてた。
ごめんなさい。早く大人になりたくて、でもなれなくて。悲しい思いをさせて、ごめんなさい。それと、僕のこと、心配してくれてありがとう。うん、もう大丈夫だよ。ダメでも不器用でも、僕は僕らしくすることにする。大切なお兄ちゃんがそれでいいって言ってくれたから。僕、水無月家の猫にしてもらえて本当によかった。誰にでも、僕は世界一幸せな猫だって言えるよ。ううん、僕の方こそ。本当の本当に、ありがとう。深呼吸。はあ、ゆっくり、丁寧に。やった。やったよ。見てほら、卵の殻が入ってないよ。割れた殻もこんな綺麗に。やったこれで洗い物もお掃除も紙ロール交換も何でもバッチリだよ。本当に、それもこれも全部お兄ちゃんのおかげ。あ、ごめんなさい、カシャオ様、その、おかげさまで。本当にいいの？その、こんなにでっかくて可愛くない猫が、そんな呼び方しても。カシオさん。その、僕ね、しぐれ様、しぐれちゃんを見てて、ずっとお兄ちゃんって羨ましいなって思ってたから。だからさっき、兄弟みたいって言ってくれて、本当に嬉しかったんだ。僕、体ばっかり大きくなっちゃったから。妹だなんて、お兄ちゃんにそんな風に思ってもらえるなんて思ってなくて。お兄ちゃん。うん。じゃあ、お兄ちゃんって呼ばせてもらうね。お兄ちゃん、お兄ちゃん、僕のお兄ちゃん。本当？本当に？本当？お兄ちゃんにそう言ってもらえたら嬉しい。いいの？本当に？やったー！お兄ちゃんのお家にお泊まり嬉しいにゃー！はーい！ありがとう、お兄ちゃん！
兄様、この妹めに夜のご寵愛のお言葉をいただきたく思います。兄様から、愛しき妹なんて返しが来るとは。兄様は最近、この妹めを殺しにかかっているようですね。あ、バニラ、ちょっと鼻拭く用にバスタオル持ってきてください。すみません。少々お戯れを。ショコラとバニラの進捗を伝えておこうと思いまして。とりあえず、明日に帰るのは不可能となりました。遅くとも一週間はかからないと思いますが、戻った時に鈴がない可能性もございます。最善は尽くしますので、それではまた連絡をいたします。愛してますわ、兄様。ご主人様助けておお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 よう、カショー。ナッツのアホはそっちにいんだよな。一応確認でよ。どうせなんか余計な手間かけさせてんだろうけど、特に問題ねえのか？あ、別に何もねえならいいんだけどよ。でか、ナッツがてめえで連絡入れろっつう話だよ。たく、ほんとに手間のかかるダメ猫は困るよな。把握してねえと、シグレがうるせえんだよ。ふん、無事ならいいや。あとは適当に頼むわ。お兄ちゃん、お風呂上がりましたにゃ。長いとなかなか乾かないから、いつもこんな感じで。いつもはしぐれちゃんが乾かしてくれたりするんだけど、自分だとめんどくさくて、ついつい。しょうがないって？にゃー、気持ちいいにゃー。お兄ちゃんの指先、優しくてすっごく気持ちいい。はーい、全然大丈夫。お兄ちゃん、すっごく手慣れてるね。そっか、それは年季入ってるね。上手なわけにゃ。でもいいの？お兄ちゃんにこんなに甘えちゃって。今日だってお仕事で疲れてるのに。うん。僕もお店の手伝いしたくてしてる。その、大事な家族で、お兄ちゃんの妹、だもんね。
そういうことなんだね。はあ、嬉しいな。何度言ってもらっても。うん。何度でも言ってほしいにゃ。お兄ちゃん。尻尾は敏感だから、優しく、さっきよりすごくいい感じで、すごくいいのに、その、くすぐった気持ちよくて、僕、我慢する、するけど、何これ、しぐれちゃんに尻尾触られるのと全然違うよ。お兄ちゃんの指なんかすごいゾクゾクって。大丈夫。僕頑張るから。そのまま。ね。にゃんとく、お風呂入ったばっかりなのに、変な汗かいちゃったにゃ。お兄ちゃん、ありがとね。こんな風に甘やかしてもらったの。すごく久々です。すっごく嬉しい。頑張らないように頑張るって変な言葉だけどね。うん。ありがとう、お兄ちゃん。ごめんなさい。あくびが。そんなことまでしてくれてありがとう、お兄ちゃん。じゃあ、お言葉に甘えて、おやすみなさい。お兄ちゃん?その、ね。お兄ちゃん、その、お兄ちゃん、今日は本当にいろいろとありがとう。この間のミルクの時もいっぱい褒めてくれたし、今日もいっぱい嬉しいこと言ってくれて、本当の本当に、僕は幸せな猫だなって思ったよ。僕、本当に頑張るから。もううじうじしたり迷ったりしないって約束する。最後にそれが言いたかったんだ。おやすみなさい、お兄ちゃん。また明日ね。
NEKOPARA。お掃除と洗い物、バッチリ終わったよ。シナモン、メープル、確認お願いします。すごいよ。なっちゃん、すごい進歩だよ。コップも、お皿も、ティースプーンも、全部無事だよ。この程度で褒めるのも、どうかと思うけど。でも、おとといまでと比べたら仕事になりそうじゃない。なっちゃん、すっかり元気になって、よかったね。根が単純だからね。カショウにうまいこと持ち上げられたんでしょ？どうだい、あずき。僕だってやればできるんだよ。おーおー、すげえすげえ。ようやく下の女ってところだな。頑張れ、頑張れ。聞いた、お兄ちゃん。あずきに褒められたよ。あのあずきに。お兄ちゃんって。あんた、そういうの好きだったの？ちょっと引くわ。まあまあ、いいじゃないの。他人や他猫の趣味趣向に口出すものじゃないですってば。そういうことを、店員に強要するカショウさん。ダメ！これからお店が始まるのに、シナモン、震わっちゃう！うん。これは僕が望んだことなんだよ。もう背伸びするのはやめようと思って。ね、お兄ちゃん。よくわかんないけど、おとといに何かあったみたいね。ま、そっちのがココナッツっぽくっていいと思うわよ。お姉ちゃんの一人として、なっちゃんが大人になって嬉しいな。無理して背伸びしても、いいことないと思うし。おい、カショウ。ナッツがうじうじ猫から脱出したのはいいんだけどよ。特にナッツは単純なんだから、あんま特別扱いしてやんなよ。してんだろ、思いっきりよ。言ってもナッツはまだまだガキなんだから、距離感気をつけろって話だよ。いや、そうじゃなくてな。あずき、もしかして羨ましいの？僕とお兄ちゃんが仲良しなのか。誰がそんなことで嫉妬するかボケ！調子に乗んじゃねえ、このダメ猫が！ふふ、大人になった僕に、そんな挑発は通じないよ。てめえ、通体と同じくらい態度まででかくなりやがって。体は関係ないだろ。あずきだって体くらい謙虚になればいいのに。んだてめえ、やんのか、こら！そっちがふっかけてきたんでしょ？だったらやってあげるよ。ま、多少は大人になってもこんなもんよね。これでこそ、水月姉妹ですしね。NEKOPARA。よう、カショウ。休憩入るぞ。あ？なんだ？
とりあえず、おとといまでよりはまともだよ。